なんで京都大学にいて土木科に入ったんですか？土が好きで。土が好きで不思議な人もいたもんでいつから土好きだったんですか？我が指導教員の授業を受けてからです。2回生後期です。京大土木科に行った理由は何なんですか？最初はですね、実を言うと環境工学をやりたくて入ったんですけど、授業を受けてハマってしまいまして、はい、しかも環境行くって言って浪人したにもかかわらず土と木の土木にはい来てしまいました。土と魅力を感じたわけですね。そうなんです。素晴らしい。ありがとうございます。